It's okay. It's okay. It's more comfortable. Thank you. Thank you. Thank you. Hello. Hello. Oh yeah. Okay. それでは皆様、お時間よろしいでしょうか。それでは講演に先立ちまして、林南寺住職より一言ご挨拶させていただきます。失礼いたします。本日、法芸課におかれましては、大変お忙しい日程の中、この林南寺に特別にお運びいただき、誠にありがたく御礼申し上げます。また、本日の特別講演会実現には、特に東京上林寺ご住職、林修英老師、横浜金剛寺ご住職、稲垣良昌老師、さらにはダライ・ラマ法王日本代表部事務所、ラクパ代表のご指導、ご協力を賜り、講演会を開催することができました。また、昨日よりの会場設営、本日の会場警備、人員誘導等のスタッフの皆様にも、この場をお借りいたしまして、厚く御礼申し上げます。この講演会には、2000名を超える方々からのご応募いただき、1000名を超える方々が抽選から漏れるという状況でございました。本日ご参集の皆様方には、この貴重な時間を法王芸家と共有できますことを、今後の生活に生かしていただければと考えております。最後になりますが、出口に募金箱を設置しております。チベット難民子ども教育支援にご協力を賜りますようお願い申し上げ、ご挨拶とさせていただきます。本日はありがとうございます。それでは法王芸家よろしくお願いいたします。다가다 건배 아니 캠보리 엔다가는 신기부게다 건배 진다다 엔데 체조스 싱그레 brothers sisters 체조 보면 한절이야 니 쉬야리야 엔드링한테 찬스 제체 엔은 가면슈야 국어 좀 화장 가보 좀 근데 저지는 참으로 투시쇼인 本日はこの林南寺のご官様、そしてその檀家の皆様方、そしてこの仏法を共にいたします兄弟姉妹の皆様方にこのような場でお目にかかり、そして一緒にお話をさせていただく機会を得まして、それを心から嬉しく思っております。でこのような機会を準備してくださいました。本当にその皆様方のご尽力に対して心から感謝の気持ちを申し上げたいと思います。당갈로 저 둥글 다 둥글 다야 레티기 하래 私は今79歳になりました。갈로 주줄 엔 처진에다 별 첩식인 게 길잖아 엔 가다 투주 강에 차래 そして私は16歳の時に政治的な面におけますちょっと困難に直面いたしまして、自由を失うというような立場に立たされることになりました。そこで自由を失ったわけです。そして24歳の時に我が祖国を失い、そして難民としてインドに亡命するということになりました。
다 강에 먹을 쳐야 돼.ですから私の人生の中ではさまざまな困難に直面してきたわけです。다이네, 아니, 사무 자체는 다나 소설을 뭐다 잘해지 이는 전물인데 소설을 거래. 아주 배배 시준 줄 알아. 경기 포유 신기배. 수시선. 수점 파마. 수점 파마. 자, 사람들이 다니잖아요. 아니, 안도 전문이 갈 때야. 아니, 전문이 누구 담을이야. 정보는 뭔가 사이에. 다 동생의 미스터리다. そこで少しゆったりした心持ちで私の人生をそういった人生を振り返ってみますならば、私はもちろんそういった意味におきましては自分の祖国を失い、そして祖国を離れなければならなかったという状況がありました。しかしながらこの世界というこの地球上にあるこの世界というもの自体が私の国と考えることもできるわけです。つまり私自身がどこに住んでいてもどこでいても自分自身がその非常に幸せな気持ちを持っていればよい。そして自分に対して優しくしてくださる人は皆自分の両親であると、そのような考え方を持っている限り、この世界の中には私には非常にたくさんの友人がおられますし、全く問題はないわけです。そしてそのような中で何よりも大切なことは何かと言いますと、この自分の与えられた恵まれた人生を意義あるものとして生きていくということにあるのではないでしょうか。そこで意義ある人生とはどのようなことかと言いますと、たくさんのお金を持っていたり、あるいは名声を得ていたりというようなことを意味するのではありません。そうすると、ミキャワチランシャバティ、ミリアニョトソヤタ、ダウシソヤタラミズキャリーナ、ゴデマサンレ、ミルジトムニ、ソーシャルアニメル。나는 깨대요. 근데 인도산에 나도 미치솔이야. 그저 두두 지금 샴페인 타네. 다 판도 제도나 다 미스한데 좋으래. そこで今私たちは皆この非常に恵まれた人間の生というものを得ています。しかしそのような生を受けながら他の人たちに問題を引き起こしたり迷惑をかけたり、そして他の人に害を与えたり困らしたりするというようなことをしているようでは、それは意義ある人生を歩んでいるとは言えません。その逆に私たち人間たちは社会生活を営んで生きていく類の生き物となっているわけですから、自分が属しているこの人間社会に何らかの形で役に立つことをし、そして人を助けるというようなことができているならば、そのような人生こそ意義ある人生であるということができるわけです。소수치고 사람들한 대회이나 소수sem을 남자릭도가 저기 소수치고 사람들한테도 저기 미신다도 tundu잖아요. 소수성 토포사서로 지간다 too much self-centered 사람들이나 you automatically you feel something distance from other. 다 소소소 지고스 사람들한테는 소수치 현다조다 타링차 근데 내가 더네 덕바 태좀사들이 내용이지. 대인들잖아요. 소수sem이야. 남자 살시 뭐지 살고도. 그저그 봐 지금 현래야. 지금 지금 현등삼 예배지 뭐이나? 현다 섬다牛차이도. 자, 디차이운도 처직네 정신그 소수셈 나로리야. 남자 지야디 용으로 거래. 아니 지성기 지금 소수치고 상담이 지금 현라 낙심 내심 된데그 상담이나 소수치 고승구 접어대 뭐도 뭐라 자자우체 데블로 신뢰 데블로데 양 상담이 다시다네 된데 인도 transparency
트랜스페런트 용토야 민도가 트랜스페런트 매이나 이지리 말봐 이지 말에나 조차도 말봐 딘데기 때문에 아주 천리괴 최종 천리괴 주 디식도가 셈리아 지 constant fear constant anger too much sort of stress the immune system never so yours そこで、私たちがもし自分一人のことだけを考えていたならば私たちはさまざまな不安や心配事に苛まれてしまうことになってしまいます。そして他の人に会った時他の人に対する不信感が募りそして他の人に対する疑いがもこもこと自分の心の中に湧き起こってくるということになってしまうわけです。ですからそのように自分のことだけを考えてしまうというような利己主義的なものの考え方に基づいて生きていると自然に他の人たちとの間に距離感を作り出してしまいます。自分のことだけを考えているというとそのような距離感を自分自身で作り出してしまうということによって他の人たちを信じることができないついつい疑ってしまうというようなことになってしまうわけです。そのようにして私たちは自分自身の中に心配や不安を募らせていってしまうわけですけれどもそうではなくもし私たちが他の人たちのために何らかの役に立とうというような思いを持っている場合そのような場合には私たちは自分自身を他の人たちと非常に近い愛しい関係にあるとそのように感じることができるようになるわけです。しかし自分だけのことを考えていると逆に先ほど説明したような状況になってしまうわけであり私たちが自分のことばかりを考えていればいるほど他の人に対する悪い気持ちつまり悪意を持ってみたりあるいはあの人を害そうこの人をやっつけようというような思いが湧き起こってきてしまうわけです。それによって私たちの真空意つまり体と言葉と心における3つのレベルの行いが表裏一体とならず表面的には良いような言葉を言いながら実は心で悪いことを考えているというような人になってしまうわけです。そのようになってしまいますと私たちの心に透明感は存在していません。それによって他の人たちとの間に不信感を募らせ自分はたくさんの友人を得ることができないという結果に陥ってしまうわけです。最近では科学者たちが述べられていることに私たちは誰しもが健康というものに関心を持っていますけれども自分の心がもし持続的な怒りや恐怖感やストレスが持続的に存在している場合そういった悪い感情というものは私たちの免疫作用を低下してしまうとこのようなことを述べておられます。Among the audience, some understand English? 皆様方の中で英語がお分かりになる方ちょっと挙手をしていただけますでしょうか。 No. Kasa. Anyone who understands English, raise hand. どうぞ手をまっすぐ高く上げてください。 One, 英語がお分かりになる方です。 two, or three. Not very high. 恥ずかしそうに低くしか手を挙げていませんけれども。That, okay. Okay. Very few, very few. あま Okay. り多くありませんね。 차상가, 차상 그제기 시행의 지금 짜와샤베이나 소수 류의 대용기 되지. 애니 그 지소 나로리 이지래야 참부용야 좁을 먹고 소퇴하지 또. ですから私たちの心に他の人たちに周りの人たちに対する愛や思いやりの心があるとき私たちの健康というものは自然に豊かなものになっていくわけです。そして社会に対する自分の思いやりや心配りがあるとき私たちはたくさんの友人を得ることができます。 다 나전조 차네 롱업주 다 냥지도 되게 어디. 다 디링데 지금 뭐네라 다 민담에도 또 지금 미지배 라진 번진 야 미방고 나봐 에 체리고 지 떠주마 다 청과 이제 담면도 투고로다 뒤투도잖아
나 뒤에 참말로 시즈 미치버리도 개부이 내리 범부이 내리 라진이 내리 대화대화도 동해미도 찍버리도 방구 내버지미네 동해미도 대화대화 찍버리도 다가는 신기 대화도 동해에서 대하디에 밀다 조 밀이야 공연 시바도 되딩에 공연 시바를 땡땡이 소화디도 찍 조 이루를 땡배 소화디도 찍 니여버디 상호 찍버려 そして、私はこの難民として50年余りの年月を生きてきたわけですけれども、その中で、非常にたくさんの人々にお目にかかってきました。そして、その中には地位の高い方々、そしてあるいはあまり裕福ではない方々、その逆にお金をたくさん持っている方々、病気の方々などさまざまな方々がおられました。しかしそのすべての方々が幸せを望んでいて苦しみを望んでいないという意味におきましては、皆同じ一人の人間であるということができます。ですからたとえ王様であっても地位の高い方であっても、そしてその逆に何も持ち物のない例えば小じのような状態の人であっても、心の中で幸せを望み、そして幸せを何とかしてなくしたいと考えているという意味においては、一人の人間として全く同じ立場にあるわけです。そしてこの幸せと苦しみというものには2つのレベルが存在しています。まず第一のレベルはどういうものかといいますと、私たちの五感、目や耳や鼻やそういったものを通して生じてくる意識というレベルにおける苦しみと幸せというものがあります。そして第2のレベルはそういったものに無関係に純粋に精神的な意識作用だけによって生じてくる幸せと苦しみのレベルがあります。です자다가 여기 라진 변신소 미르바 머스트 방구디에 나바디에 미르도와 산다 나 미수토이네 나 당고티 미지 컨디스도가 미지 시가 컨디스도가 나 네가 때 되게 미시가 야고 여지기 민관자 전에 미베 지금 저바 상고 여도 지기 통나 남사선나라 선단이 오쳐도 자들이 인도산에 간다를 뭐 탐고디 나도 미직육 두시디 뺏겨시 버리샤 저자가 내든 유디셔야 되고요 we need a sense of oneness of 7 billion human beings 뺏겨시 버리샤そこでそのようなことからよく考えてみるならば、たとえ社会的に地位の高い人であっても、その逆に小じのような人、あるいは病気で苦しんでいる人であっても、全く一人の人であり、そういった苦しみを望まず幸せになりたいという考えているということによっての観点から言えば全く同じ立場にあるわけです。そこで私はたとえどのような方々と会っていても、その人が一体どのような方なのかなということを考えつつお目にかかっているわけですが、もしその方が非常に良い性格の方であったりすると、その良い性格によって良い行いをしているというような人にお目にかかると、その人に対する非常に心が近いと親近感を私は覚えるわけです。そこでまず一番最初に皆様方にもしていただきたいのは、どのような人に会っていてもお互い同士一人の同じ人間なのだという認識を持っていただきたいということであるわけです。そのような認識を持つということによって私たちはこの地球上に生きている約70億人の一つの大きな人間家族の一員であるという気持ちが私たちの心の中に育まれてくるわけです。템베이나 간조도 콘조스야 돼요 말이야. 미직교기 두시디 샤베이나 두시디 조지베이나 간조도 켄조 사디 민두가
ですからそのような全く同じ一人の人間同士であるという認識を持って誰かに会っている場合、相手の人に対する批判や悪い面を見たりということはなく、全く同じ立場にあるという気持ちをすぐに私たちは思い起こすことができるわけです。但日本你们的讲就是呢，你龙本门照啊，美人门照啊，给予门照啊，缺点门照啊，练不多。但美人结果给予结果缺点结果一般以内啊，一样技术难给义务的出国，先人讲的先人买吧，当然的那个要的练不多啊。是，但日本地方起码呢，俺做的控制下的蒙古籍的练不要的。そこでその次に第二次的なレベルのことですけれども、この世の中にはそれぞれのどこの国の人かという違い、そしてどういう民族に属しているかという違い、そして話している言葉の違い、そして信じている宗教の違いなどが存在しているわけです。しかしこのような中で同じ国であり同じ民族であり、そのような共通性を持っていたとしても、その中にさらにお金持ちであるか貧乏であるか、そして知識や教養をたくさん持っているのかほとんどないのかという違いがそこに存在してくるわけです。ですからこのような二次的なレベルにおいては違いというものは確かにそこに存在しています。俺们想想呢，没说错位呢，俺没人，俺没错位有什么成绩嘛的，这俺难怪人，俺百万人上面，俺上面的等没。ですから私自身もどのような方とお目にかかっていたとしても、私が一人の人間としてまた別の同じ一人の人間にお目にかかっているというような意識しか私にはございません。私は仏教徒であるとかチベット人であるとかそのようなことは考えずに、同じ人間同士としての出会いというものを私はいつも大切にしています。ケースベラが俺难怪人，的学什么学上当，他过来对呀，讲跟打了那么人，现在上不学打不赢呢，说，卡拆住了，没得那么多了，卡拆住了。もし、私の心の中に私は仏教徒であるという気持ちがとても強く存在していたら、そしてさらに、ダライ・ラマ法王であるというようなことの意識というものが非常に強く存在しているとき、そういったものの考え方がお目にかかっている方との間の距離感をますます深めてしまうということになってしまいます。ですからそのようなことを考えると自分自身が孤立してしまって、そして日本の中で私はブッダだというような認識とともに自分を他の人たちと引き離してしまうことになってしまうわけです。そのようなことをしてしまうと自分のことを騙していることになってしまうわけです。학생 남다 지잖아. 주로 삼으로 참바도 자와도 서바도 시기 하래. 시다야 오래. 서서 삼마다나 주로 써야 돼. 아니 즉 커딩 뭐 좋지. 칸은 자차고 샤샤. 단다데 미패발 안 시대야 지금. 저도 히포크리시. 러브도ですからそのような宗教的な立場においてはどの宗教におきましても非常に清らかな心の動機によって愛や慈悲の心を高めるということ、そして忍耐を養うということ、寛容性、そして持つもので満足するというようなこと同じような共通した教えがどの宗教においても説かれているわけです。しかしそのようなことによくよく注意しないと、自分はどのような宗教を信心しているというようなことばかり強調して考えていると、自分と他の人との違いというものを考えてしまい、自分自身が嘘偽りを語っているような一人の偽善者になってしまうわけです。English is better, English is better formality. Any English, Zango Kalia, Chuchamuji Kalia, could do tabloids there. Any chuking and Roberty, Chukaji, Chukiris, Chuki, just one. And the English, under those tabloids, midi Chukir, Tonakan Majavis.
아니 미샤다 중에 어제 저랑 로봇 취기해서 인자도 로마지에서 그러더니 나 인트로듀스 하마송스. 뭐셔서 인트로듀스. 인트로듀스 신기해. そこで、昔英国人の方は非常に形式的なことを重んじられるという国民ですけれども、ある時ある方が本を読んでいて、そしてその方の先生にあたる方がお水を持ってこられた。でそしてお水を持ってこられて、その方のことを他の方々にご紹介されたわけなんですけれども、全くあまりに形式的すぎて、なんていうんですか、この感情というようなものも表現されなかったというようなことがあります。Charles Japanese formula to start to say, and Mitch must really need. で日本の方々もちょっと似ているところがあるのではないかと思うのは、普段皆様方日本の方々は非常に形式的なことを重んじられて、とてもしかつめ正しく意義を正して座っておられて、全然お笑いにならないというようなところがあるのではないかと思われます。그 케이스에게 디스를 가고 싶어요. 사무소에 디스를 가고 싶어요. 私は普段から人のことをからかってみたり冗談を言ったりということが大好きなんです。사랑이 찬서 디스고다 권다. 대자도 디싱치고를 권다 쇼기. もし皆様方のことをちょっとからかいすぎたというようなことになっていましたら、本当に申し訳ございませんと申し上げます。이게 되게 라브다 부들에 냥만 아침에 대리한 때문에 이베이나 또 숨어있는 지그래 계속 시야지. 도스로죠. 부즈 카셰페 수고 휴식 시리스 휴식이 포멀리티 시리스 휴식. 감천 게임도. 보면 뭐야? 감게지 사치기. 상에 러인데 찬스 휴식세 시리스 저게 시리스 맞지. 가서 밀리야 감게야게 캐주저리스. 또 서댄세 또 스캐무게나 아니 미 캐주 창리스 감게하게 밀 캐주여도 배주 맞으면 시접해도 나오 시대비나 약간 수스더빙 そこで、今日の午前中清風学園を訪問させていただきまして、男子校ですけれどもそこの生徒さんたちに講演をさせていただいたわけなんです。そして、よく見ていますと学生さんたちの中には非常に真面目腐って、意義を正して聞いている方々が結構多かったんです。そしてあまり笑ってはいない、一部の子どもたちは笑っていましたけれども、あまりニコニコ笑っているゆったりした雰囲気の方は多くなかったわけです。そこで私は申し上げたわけなんです。あまりクソ真面目にいないでくださいと。私たち人間に与えられた非常にユニークな特徴というのは、歯を見せてお互いに微笑み合うと、笑顔を見せるというその交流の仕方、そういうものを私たちは授かっているわけですから、それを使わないで真面目腐っているのはちょっと与えられたせっかくの資質をうまく活用していないということになってしまうというお話をしました。자본시대 님들이 구두체베 그도를 파수식 섬집이 샤비나 아니 편에 넘주르디 도시의 모든 샤베 인로 모든 마셔베 인로 마셔버지 예스 인로 노 인로 마셔버지 또 세대대요. そこで日本の方々にお目にかかりますと、今法様がされたようにちょっとはいはいと同意してくださっているのか、いや同意していないのか、一つもなんかわからないようなそんなご様子をなんか伺うことができるわけです。자상가 사페라 가라가라 나 45인 이상 전대배이나 경소라고는 나라 경으로도 아니 즉 현대 오디언스님들이야 카가 샤체 애니 소소베 다차고르자 ዝ구르차 소리지 디제벤 데부디 섬리야 양아서디야 너버스네스 리그도 봐 마미치고 인상 대직다 시오직베지 나도 미치고 레선 게시하니 미치 미게시고 섬 전대도 그 섬나로리야 남다 키로미도 봐 섬나로 회식이 대두도 봐 남은 춘주강이야 야 나는 걸 개시부터 쓰고다. 대대집에 그도 있는 감자리기도 봐. 즉 포멀리티 제일전에 감자도 봐. 대표는 맞죠? 미드미 개시에 섬 김상진을 개시에 섬 대비는 아니 감자 쳐는도 봐. 아니 미드미 저와들리기도 봐. 그래서 다 대인 레벨 때문에 조불리기도 봐. 조불 거라 가서. 캬서 미디디 캬 단등에 예배서는 수직 매봐.
조금 되기도 상관로 조금 되기도 다 조금 쏘고 뮤지고 조금 쏘도 말아 신지고 조금 쏘도 말아 조금 써야지 생내 싸워요나 조금 차도 そこで、そのような状態であるわけですけれども、例えば私自身が自分は尊敬されるべき偉い存在だというような気持ちを持っている場合、それは自分自身に対する過失となってしまうわけです。それはなぜかと言いますと、皆様方との距離感を自分で作り出してしまっているということから、このごく親しいその親愛なる気持ちというものが失われていってしまい、自分を孤立したものに作り上げてしまっていくわけです。ですからどのような方とお目にかかっている時でも同じ一人の人間にお目にかかって話をしているというようなことを考えているならば、決して自分の心の中に心配や不安は湧いてきません。そして非常に自分の心がリラックスした平穏なものになってくるわけです。私はどちらかというと幼少の頃一応ダライラマに認定されたという存在であるわけですから、自分は何かそういう存在なのかなという意識を持って少しばかり形式的な態度をとっていたような気がするわけですけれども、そういうようなことではなく、最近は私はずっと人と人は同じであるということであり、あたかも自分の家族の中の一員の中で団らんをしているようなそのような気持ちでいれば、自分の心の中に不安や心配事が湧き起こってくるというようなことは一切ありません。ですから私たちは人間である限り他の人たちとの間の良き人間関係を築いていくということは非常に大切なことであるわけです。一人でいたいと孤立していたいと思っているような方は誰一人いないわけなんです。誰しもがたくさんの友人を得たいと考えているわけであり、私たち人間にとってこの友人というものは非常に大切な存在となっています。ですからそのように友人は大切な存在ではあるわけですけれども、お金で友人を買うことはできません。そしてどんなに知識や教養を持っていてもそれで友人を得ることはできません。皆様方の心に他の人たちに対する思いやりと優しさがあるとき、それがあなた方にたくさんの友人を呼んでくれるわけです。他扎的年下的，扎的年下用下的，日本那边干呢，俺做的工作是可干的扎的年用多。同居邻居没什么，俺做没几就因什么呢？你讲扎的年下什么大的啥呢？其实带没得吧。つまりこの人は敵だ、この人は親しい人だというような私たちには思いがありますけれども、そのような思いに基づいて私たちは私たちそして彼らという大きなボーダーラインを自分の心の中に引いてしまうわけなんです。そしてしかしながらそうではなく、この世界に住んでいる70億人の人間たちを自分と同じ人間家族の一員であり、自分と何一つ変わらない同じ一人の人間なのだと考えることができたとき、私たちの心の中からこの人は敵だ、この人は友人だというようなこの分別の心というものが次第になくなっていき、そして自分たち自身の心も非常に平穏なものになっていきます。比如查下呢，他俩的马来西亚能住，他告诉我각종 참여 신대부터 계시 미치 하대 요에 이너다 미치 답에 사자베 미메시리아 한대 요에 이너 데네진이야 미치토이나 데 미치토 삼나 가서 지금마도 미디 룩바크니 미디 게이 가르치기 미디 최대 요드메스 something 말와例えば一つの例を申し上げますならば、最近マレーシア航空の飛行機が行方不明になりました。でそのような状況において、もしたった一人の生存者が生き残っていたような場合、その方がもしどこかで別の誰かの人間一人に会ったとします。そのような時に私たちは決してその人はどこの国の人だとか、何語をしゃべるだとか、どの宗教を信じているというようなことは全く考えませんね。ただ一人の人間に会えただけで本当に心の中から良かったと思う気持ちが湧いてくると思うわけなんです。자상가 다 미치규 세하가 삼루다니 디타네 자와시데베이나 디 초리메베 자와레 초리메베 참들이
日本にべかね、임지 땅네, 나도 콘소 사지기, 임지 땅배 원에 세와지 상담배 이내 소수 년기초, 소수 튼배초들 자와요 돼 봐. 초롱쟁 자와지. 초롱쟁 자와데 여서데 당심디 용되고 그래. 소수 가부 요새 난조 사디 콩데 자와래. 콘소 사디 ngora 톡바. 아니 낙심 내심 레팅이 또 봐. 자 땅아서 안다 참지 딱 고기 사게 참지디 림부 탕고 미직교인ben 두시고 와네 자와치한다 딩아서 고기야래. そこで、お一人の同じ人間であるというものの考え方に基づいた愛情というものは一切の偏見に満たされていない非常に清らかなレベルにおける愛と慈悲の心であるということができます。しかしそうではなく彼らというような分け隔てをする場合、そういうような場合に私たちが持っている愛情というものは偏見に基づいた愛情でしかありません。そのような人の心の中には敵である人を嫌ったり憎んだりというような心が生じてくるからです。つまりそのような場合には自分が好きな人、愛しい人に対しては愛情を持つことができますけれども、自分が嫌いな人に対しては疑いを持ってみたり、あるいはこの人を害そうという気持ちを持ってみたり、そして悪意を持ってみたり、そのような気持ちが生じてくる可能性が残されているわけです。そこで今私たちがここでお話ししている愛と慈悲の心、つまり他の人たちに対する優しさと思いやりですけれども、これは最初のレベルにおける全く全ての人が同じ一人の人間という立場にいるという観点に立った一切の偏見にまみれていないレベルの愛情を意味しているわけです。そのような清らかな愛情を私たちは育んでいく努力をしていかなければなりません。다 참지 안조다 고도 사게다 참지디 인심이지 최대 대열에서는 요 말이. 밀리아 안조다 아메 코바나는 기브리. 애니야 사론 주자네 아메 누슈 안조 초래. 자 안조 미지 고도데 치정게 많이 싸워요 뒤쪽이 보고디 기워요. 지 아마도 카트를 서로 야는 다 지금 unwanted child 데려서 차베이는 땡데 보고도 있음나리야 간다이니 뭐지고 숙성부여 되지 아니 딘데 인도산에 세득이 다 마이 참지 여바도 매바 디기 미즈 강보 생그 딩데 마이 참지 여등에 마이 참지 가서 오다 중대버디 생그 딩데 지금 떠나야 됩시다. 지금 지나요. 마이 잠시 펑데버디 령신기 지금 셈나로 다시 남라야 소리다. 지금 남사 미션다리야. 지금 남사 지금 자와시야 생도 또 강해 되시 뒤도와. 뒤gembe 수구대를 잡아셔요. 뒤도 안 되게 되기로 하더니 체육 되기로 없어요. 체육 엄지죠. 다 들으시기도 와. 자, 뒤에 인도산에 잠시셔야 돼. 나란주 루비 두셔 따게 때문에 그 잠지 네버지 나도 이해되지. 다 잠지 네버 이해되버디 다 철도 남지기 싫어기 이렇게 잡혀지네. 다 남주기 타네. 땅 아주 잠지디 미직유기 다 누시기 타네 봐 잠지 빼야. 미점도 마세베 소샤 샹다 소리네 잠지 빼야지. 다디 민남주기 네버 타네 용퇴하시도 와. 등루도 제대로 말이. 자, 딘데인데 딘데게 잠재디 밑하다가 켜버지래 마도 최대 영의 장장게 깨지지 되면도 와. 현남 주야는 아주 직직이 잠재스럽나? 다들 쳐버지냐면 지아레스. 애네 쳐를 미서 도나명에서 다들 가서인 도나게 매들 수 없이 다디도 와. ですからそのように他の人たちに対する優しさ
信心があってもなくても全く関係のないことであるわけです。なぜかと言いますと、私たちはすべてお母さんのお腹の中から生まれてきた存在です。そしてお母さんにおっぱいをいただいて、それによって私たちは大きく育つことができました。つまり私たちのこの人生が始まったその時点からお母さんに愛情を受けて育ってきたわけなんです。そこでお母さんにたくさんの愛情を受けて育ってきた子どもというものは、その子どもの心の中にはよりたくさんの幸福感に満たされています。しかし初期の頃からお母さんと離れ離れになってしまって、そして誰からもあまり愛情を受けることができなかったというような子どもの場合には、どちらかというとその子どもの心の中には不幸な感じが支配しているということが多いわけなんです。ですから生まれてこの方、私たちはお母さんから受けてきた愛情というものが私たちの心の中の奥底に存在しています。私たちの血の中にすでにそういう種が植えられているということができます。そのような状況で育ってくることができたならば、その子どもの心の中には恐怖心や心配事、そのようなものがより少ないというふうに言われています。そして他の人たちに対する愛情、そしてその逆にお母さんの愛情を十分受けることができなかったような子どもの場合には、どちらかというとそういった心配事や恐怖感が多く、そしてその子どもは他の人たちに優しくするということに難しいと感じるような子どもになってしまうと、このように言われていて、そしてそのような状況というものはその子ども自身の健康面にも大きな影響を与えるということになります。ですからこのお優しさと思いやりということは、私たち人間の体の健康面にも大きく左右してくる要素の一つでもあり、愛や慈悲の心というものはそのようなことを考えてみるならば、本来的に私たちの心に備わっているものであるわけですけれども、それを私たち人間が持っている知性と知恵というものに支えられて、偏見のない清らかなすべての人を包含して愛することのできる愛へと高めていくことができるわけなんです。ですから他の人間たちに会ったというような時であっても、自分と全く同じ一人の人間であるということを考えることによって、そのような偏見のない愛を高めていくことができます。そして人間たちだけではなく、一切のすべての命ある生き物たちに対してもそういった愛と思いやりをかけてあげることのできる人間になっていくことができるわけです。このようなことは私たち人間だけができる特別な能力であります。私たち人間以外の動物たちにはそのようなことを考えて全ての命あるものを愛するというような心を育むことはできません。ですからこの愛と慈悲の心というものは決して宗教に携わる方々だけがするべき実践ではないわけなんです。つまり世俗のレベルで考えて私たちすべて宗教に信心をしている人であってもしていない方であっても、本当にすべての人たちがそのような本来的な素晴らしい優しさというものを育むことのできる可能性と力を授かっているわけです。但是믹스에 쳐도 맞으라. 쳐야 내도 참지 냠는 쳐 상면 시기요래. 믹스에 쳐 대번 맹해집에 있나야. 참지 던제 여러 기타 잡아고야 생겼디. 야기 다 가서 우리 그게 떠주고 나래야. 할람 로동라 숨즈. 더 세쿨러 에틱스 시도. 쳐 상물로 귀십체. 최대 맹해줄이 귀십체지. 我的第二个责任的secular讲了下多，实际上是日本讲到了 secular ethics の是了不嘞。世間的なレベルです。ラブトゥール。ラブトゥール。ラブやるわ。だって正直しもるし。そこでこの愛や慈悲の心を高めるということなんですけれども、これはもし宗教に信心をされている方々であれば、その宗教の教えに基づいての実践としてなしていかれればいいわけなんです。しかしそうではなく、一切の宗教に信心をしておられない方々であるならば、一人の優しい心優しい良き人間として生きていくという非常に常識的な世間的なレベルにおいて、そういった愛と慈悲
慈悲の力を高めていっていただければいいわけなんです。例えば私が住んでいるインドの国の中では過去3000年に遡ってさまざまな宗教に基づく哲学的な見解というものが育まれてきました。その中で言われているのはどういうことかといいますと、すべての自分が信心している宗教だけではなく、すべての他の宗教に対する敬意を持つということ、尊敬の気持ちを持つということ、それが非常に大切なことであると言われているわけです。そのようなことはたとえ宗教に一切の信心をしていなくてもそういう方々にもできることであるわけです。ですからそのようなレベルで全ての宗教を敬うということをしていくというのは宗教的な観点に立ったものではなく、いわゆる世俗の倫理観という言葉で説明させていただいていますけれども、ごく世間的なレベルにおける常識やそういった倫理的なものの考え方に基づいて自分の中に良き資質である愛と慈悲の心を高めていくという実践をぜひしていただきたいと考えています。자상하다 아주 리포트한고 미인병원에 삼답이나 다 미통주 든주시하래 디르 삼으로 참즈 고야래 참즈여는 디지용그래 다디 셔르 대바용에 뭔고여래디 미통주 든주나라 통주 줄하지 셔르타와 매버도와 에티에스도와 자상하다 디에디 켜버시고 알아 자다디 세쿨러 에틱타네 드라디 캐즈마사리そこで、もし人間という立場について考えていきますならば、この世界には約70億人の人間がいます。そしてそのすべての人間が優しさや思いやりを必要としているわけです。そして優しさや思いやりを持ったとき、初めて私たちの心に幸せが築かれていくということになります。そしてさらにこの70億人の人間たちの中で約10億人の人々が一切の宗教に信心をしておられません。そこでこの一切の信心を持っていない10億人の方々をも包含することのできる方法論として宗教的な方法ということではなく、世俗の倫理観に基づいて他の人たちを思いやる優しさというものを私たちは高めていくという努力をしていくべきだと考えています。프로그램 수도 그거 사오래. 그거 사오래. 응? 이렇게. 전에다 다전에 일본 이번에 어당에 들지를 믿었어. 몽구지기 참바다 닝지스는 최고 딤비지. 저 대바 맹에서 딤밍스에 도나 맞아다 딘 논주체. 그래서 철 대바 참아서 소소 라와리. 철 대바 제베인 철 대바 매나야 참바다 닝지스야디 미진나라 개 첨부지기 편도 첨부였다 봤다디 문진とそこでべきゃしもし。ですからそのような愛と慈悲の心というものは決して宗教者だけに限られたものではありません。たとえ信心をしていなくもし信心をしていないのならば愛や慈悲の心を高めようという関心を持つ必要はないというような考え方は間違った考え方だということができます。そしてもちろん宗教に信心をするかしないかは個人個人の自由となっています。ですから信心がない方々でも愛や慈悲の心を高めていっていただくならばその方ご自身の人生の中に必ずや大きなご利益があるということは確実に申し上げることができます。secular educational이야 파다 education 가서대 secular educational다 secular educational이야 러비아지기 다 배전 로베 주장 심리 까 아메리카나라 아주 소고스요래 마인드 라이프 소고스니 다 로숨 주스 심리 와다 데이터네 랭귀지 제대로요 다 자갈레 유럽레디 랭귀지 고수요래 자갈레 아잔 고수요래 다 일본의 대별로 진이 나라를 천리부님도 투야 되는데 테마카시 제비 다 달로 다 가서 돼 산나님 봐 산나님 디 초도 유니버시티
是吧？哦，在这个mind life 个参与过的这里在可属于政治需求，但从因为你从错误。そこで、そのような世俗の倫理観というものを教育システムを通して、子どもたちに教えていくというような試みがすでにアメリカの方では10年ぐらい前から始められているわけです。そして、アメリカの中ではマインド&ライフと言われますけれども、心と生命の研究所という呼ばれる一つの組織が作られていて、そして過去30年余りの間、私たちはその組織に属しておられる西洋の科学者たちと私とはほとんど毎年のようにお目にかかって対話、会議ですけれども一つの会議の場を持ち、そしてお互いの意見を交換する場を持続的に続けてまいりました。そしてこれがインドの中でもやっと始まめましたし、ヨーロッパでもこれから始まるような準備が整えてられているようになってきています。そして日本の中でも過去約12年間の間に、確か3回ぐらいだったと思いますけれども、日本の科学者の方々にお目にかかって、そして科学者の立場からのお考え、そして私たち仏教徒の立場からのお考えという意見、相互の意見を交換するというような場が持たれています。そして今年はあさってから2日間、京都大学の心の研究所というところと、そのアメリカの心と生命の研究所、その西洋人の科学者たちとのコラボレーションによってお互いに協力し合って一つの会議の場を2日間4セッションにわたって話し合うということが行われることになっています。천리고님도 구두 땅에 로스움 주시버리 천리고님도 구두 시자네 낭셔다 천리님도 구두 천리님도 저자보다 구두 시버게 말이 가래서는 낭셔 나라 샘그 남샤디 몽구 시브저래 가래서는 산제베 최고 도단디 샘로 정다 되니 엔 샘베 가수르다 규 세상이야 동야지 데려봐 자 디네 인도산에 가수르 그게 정다 드레스디 샘체 정다 드야디 맨센 정다 말이 오퍼레이션 chen 정다 말이 샘 코란 것 때문에 정다 되게 말이 정다 되면 되고 샘기 연대 제대로 줘야 돼. 그 샘 때문에. 자, 디네들은 샘그 남샤디 쉽게 가시면 와. 자, 시 남샤 수용도 샘그 남샤디 쉽지 쉽사고 드셔야 돼. 자, 디네들 게 디스기 낭슈는 샤샤베 샘감을 주고. any modern science. 어다 디니부디 두스님도 구두셔야 돼. 제대로 해. 판도 쉽죠. any 일본 샤샤나 루지우탄에 목표 요대로도 로모샤디오리 드네 인도산에 다 낭슈근 게다 가다지 심그 체리사 주제디 일본랑게 다시 깔자나라 요구하시리 자 드네 인도 들대 일본 들리스타 타야 충분히 마샤가오죠 가자를 잠부 시스템 잠부 그냥 고맙습니다 잠부세 suitable, relevant. relevant. そこで私はそのような科学者の方々と過去30年以上にわたりましてそのような対話をするという会議を続けてきたわけです。しかしこのような会議は仏教者と科学者の対話ではないということを私はいつもはっきりと説明させていただいているわけです。なぜかと言いますとこの仏教の中には大きく分けるならば3つの顔がありましてその中の一つが心の科学としての仏教は一面を持っているわけなんです。それはなぜかと言いますと仏教の中では心の汚れを浄化していくということが非常に重んじられています。私たちの例えば煩悩と言われるような心の汚れというものを浄化していって一切の汚れがなくなった時に悟りの境地に至ることができるわけです。ですからそのようなためには自分自身の心の汚れというものをいかに清めてきれいな心にしていくかという教えが仏教の教えの中には非常に詳しく分かりやすく説かれています。
そのように心の汚れをなくしていくためには、薬を飲んでも手術を受けても心の汚れをなくすことはできません。それは私たち自身が自分の実践を通して自分の悪い欠点のような部分を自分が良き心に変えていくという努力によって成し遂げることができるわけなんです。そのためには自分自身がその変えるべき心というもののありようを理解するということが必要になります。つまり私たちは心や意識と言いますけれども、その心や意識にはどのような感情が存在しているのか、それぞれがどのような機能を果たしているのか、そして悪い心をどのようにしてなくしていくことができるのか、良い心をどのようにして高めていくことができるのかということが仏教の教えの中に非常に詳しく説明されているわけです。そこで西洋の科学者たちはそのような部分に非常に大きな関心を寄せてきているわけです。そして私たち仏教者が仏教の教えの中の心の科学の部分を西洋の科学者たちに提供し、そして西洋の科学者たちは近代科学に基づいた彼らのリサーチに基づいた結果というものを私たちに知識として提供してくださるというような交換の場を私たちはずっと続けているわけですけれども、これは両者にとって非常に役に立っています。ですから仏教者としての科学としての仏教の教え、そして近代科学の知識というものにこの2者の対話ということができるのではないでしょうか。そして皆様方の国は歴史的に見ましても仏教を背景として持った国家であるわけであり、仏教というものは皆様方の文化の大切な文化の一つとなっているわけなんです。ですからこの日本という国の中で、仏教国の中でこのような仏教者とそして近代科学に携わる人たちとの対話を持つことができるというのは私にとって非常に嬉しいことであります。ちょっと薬を時間ですのでいただいています。日本가나 루지 유는 뭐야 돼 봐. 다 들이서 샤샤나. But most 가서다 industrialized Asian nation. modern technology today 다 export 수급 시대 지금 뭐 차대기 하래. Meantime, very rich ancient cultural heritage, including Shintoism, respect nature, respect all lives. China today in the combination sha nga thoma ada Japan 당고 the children go to chuju 그래나 chuju 이루이나 되는 지래 어디 되는 게 들어야 좀 다 chance new the modernization and the ancient culture combined 차 그냥 듣도 왔어 찾진도 왔어 대사 개심으로 쓰게 됐어 좀そこで、日本の国には長い歴史があるわけです。そして最近の時代のことを考えてみるならば、アジアの中で最も発展した工業的に、そして物質的に発展した国家となっています。そして皆様方のこの近代的な科学技術というものをどんどん他の国に輸出していくというような状況にあられると思うわけです。そのような近代的な面が一つ。そしてその反面、皆様方には古代から引き継がれてきた文化遺産というものがあります。神道という宗教も一つの大切な文化遺産だと思います。神道の中ではすべての自然に対して、そしてすべての命あるものに対する心からの敬意というものを持っておられます。これは本当に優れた精神性であると私は考えています。で私は一番最初に1967年に日本を訪問させていただきましたけれども、その時にすでに私は気がついて、この日本という近代化された国家の非常に近代的な優れた面と、
そして古代から引き継がれてきた文化遺産、この2つを上手に結び合わせていくことこそ皆様方がするべきことであり、この2つの優れた要素をすでに皆様方は非常に優れた要素としてお持ちであるということをお話ししたことを覚えています。これは本当に素晴らしいこの2つの面を皆様方は持っておられるわけです。Yeah. That's about my talk. Now questions. 以上が私からお話しさせていただきたい事柄です。ここから質疑応答のセッションに入りたいと思います。皆様方から質問を受けたいと思いますので、どのようなことでも質問がある方はどういう準備になっていますでしょうか。マイクロフォンが用意されていますか。はい、挙手していただいて。はい、わかりました。では質問のある方、どうぞ手を挙げてください。そこにマイクを持っていってくださるそうです。Yeah, yeah. Oh, microphone. Mic. Oh, yes, yeah. Then, I think two mics. One, put here or carry here. One here. So those questioners, please, you should come. This side you should come here. This side come here. Even you see people in outside, also you should come. So two persons hold the microphone, one here, one here. Now first your question. Yes. ちょうど通路が2つありますので、その一番前にマイクを2つ設置しますので、このお堂の中におられる方々も、外におられる方もどうぞ質問